元気が出る大チャンネル。大チャンネルご覧の皆さん、北川大輔です。今東名高速厚木そして海老名のジャンクションに来ています。目の前には富士山が綺麗に見えますね。今日はこれから埼玉県深谷市深谷海洋祭に向かって走っています。県本道から関越自動車道に合流します。本当今日いい天気だね。ね、いい天気だね。今日これから埼玉県深谷市、深谷市っていうと有名なのはあのブランドの深谷ネギ。あ、ネギですね。糖度が10度から15度あるからメロンと同じぐらいなんで、ね、京都の九条ネギに並ぶねブランドネギだよね。あと東京駅に使っているあのレンガ、はい、あれは深谷さんなんだって。だから JR の深谷駅は東京駅と全く同じような感じのレンガ作りなんでね、うん、あと経済の父と言われる渋沢栄一さんの出身地、新しい新一万円札だね。そうです ね、時間があったらちょっと生誕地とか寄れたらいいな、うん、インター出ます。最近ここにアウトレットがね、あ、できましたね。すごいでかいのができたんだよね。ファイギに到着しました。紹介します、大木敦史くんです。どうもおはようございます、大木敦史です。すごいね、この駅ね。よーねー、立派だね。ポップありますよね、うん、深谷はやっぱりこのイメージだよね。通り沿いにネギ畑がありました。これがあの深谷ネギ、生でかじっても美味しいっていう甘みがね、もうメロンよりも甘いんじゃないかっていうぐらい。あー、すごいな、すごいな、あるじゃん ね、ネギ坊主だね、これね。目がクルクルするようなね、ネギ畑でした。まもなく渋沢栄一の生誕の家に到着します。我が人生は実業にありね、書いてありますけど、晴天をつけですよね。行ってみたいと思います。さあ、中も入りました。これすごいね。わー、すごい、この建物やっぱすごいわ。すごいな、日本火薬の。わあ、さすがだね。うん、すごいね。ね、かな。こちらがお屋敷です。で、渋沢栄一の生誕の家に来ました。ご利益あるといいね。いや、本当。開拓者だからね。お願いします。じゃあお願いします。会場到着です。紹介します。今日今楽屋なんですけど、グッドウェーブの原さんと TSK の佐藤さんです。おはようございます。おはようございます。元クラウンレコードで制作もやっていらっしゃったお二人で、自分は佐藤都合さんに声かけてもらってクラウンに入れてもらって、今歌手やらせてもらってるんで、自分の親みたいなものです。いつもお世話になってます。そしてもう原さんとも長いですよね。長いですね。はい、もうクラウンの制作の部長をされてた方なんですけど、クラウンは今年60周年ということなんですけど、どうですか、その始まった、まあ、もともとの歴史の話を聞きたかったんですけど、コロンビアから、そうですね、されたんですよね。うん、コロンビアのね、レコード事業部長をやってた、はい、伊藤政権さんと、伊藤正則さんという方がいましてね、はい、その人が、まず三菱電機とか、はい、ブリヂストン、ユデミツ、あと大日本印刷とか、そういう方々に、資本家になっていただいて、それで、設立したのがクラウンレコード。そこにコロンビアで、ね、その、まあ、ビス・ゲンゾーさんであるとか、いろんな方を全部引き連れてってことですね。斉藤さんとかね。斉藤さん、そうですね。その当初から、日本クラウンにはたくさんの専属の作家がいらっしゃって、有名な先生がたくさんいらっしゃるじゃないですか。星野哲郎先生であるとか、加納源大先生であるとか、うちの師匠は中川博之先生であるとか、あと安藤実親先生であるとか、中村天翔先生もそうですね。島津信夫先生もそうですね。はい、あと中山大三郎先生もね、市川翔介先生も一時クラウンの専属でいらっしゃるということでね。そう、関野先生もそうですね。関野先生ね、そうですね、はい、いっぱいいらっしゃいますよね。いい時代ですね。ね、はい、その時代を経て今60年で、今現実現在クラウンレコードがあるんですね。
あと、ミスレバリさんが、一曲だけ関東春雨傘がクラウンで発売になってるじゃないですか。あれはどういう戦争の本当はクラウンに来たかったの、ひばりさん。なるほどね。はい、ね、伊藤さんに見出されて、馬淵さんあたりに可愛がられて。で、ひばりさんはクラウンができた時、クラウンに行きたかったけど、コロンビアにも義理があった。はい。いろんな、そういう、義理と人情が絡んで、はい。それで、まあ、クラウンができた時にお祝いにね、じゃあ一曲、出しましょうと言って、はい、ひばりさんが、まあ、この製品番号1番なんですよね、クラウンの発売しました、はい、関東春雨さんそうですね、はい、新川めぐみちゃんです。新川めぐみです。おはようございます。はい、おはようございます。はい、めぐみちゃんは、はい、3歳の時からカラオケ大会とか出てて、はい、もうとにかく歌が大好きで、そうなんですね、はい、会うたんびに、はい、大人になってね、もう魅力的になっていい、頑張ってる。今もう何年、はい、17年目。17年か、はい、でもね、重ねてきてる時間がちゃんと、経過してるかなって感じがします。まだまだですが、ありがとうございます。好きなスイーツは、スイーツはババロアです。ババロア、はい、あの食感が好きです、うん、ちょっとジャラッとした、あのムースみたいなやつ、はい、大好きです。なるほどね、美味しいもんね。はい、美味しいです。さあ、今頑張ってる曲を PR。 あ、はい、桜貝海岸といいます。石川県の能登町にありますマスホ浦海岸が舞台となっております。今は亡き人への思いを綴った、会いたい気持ちを歌った作品です。どうぞ応援してください。よろしくお願いします。あそこはさ、世界一長いベンチがあるところでね。あ、そうです。有名なところで、はい、とってもいいところです。水平線がすごい綺麗な場所で、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。沖淳君です。イエーイ、沖淳です。おはようございます。よろしくお願いします。あっちゃんは、はい、もう東松山出身だから、この深谷は隣だもんね、はい、そうです ね、はい、いいとこだよね、はい、今日たくさんファンの方もお見えになってるし、今日の主催は阿部さんはね、もうゆめさんはもう一番応援してる人がね、もう感謝感謝です。そうだよね、大切にねしてもらってるもんね、はい、はい、好きなスイーツ、はい、こう見えてもマロンケーキが好きです。マロンケーキ、随分乙女チックな。あ、でもマロンケーキ美味しいかもね。いや、美味しい美味しい。そう、マロンケーキに見えるけど。ありがとうございます。はい、新曲の PR。 はい、はい、今「酒場の蛍」という楽曲で頑張ってますけども、うん、こちらは本当にあの歌ってもよし、ステージ映えもよし、歌ってる本人もよしで、はい、三拍子言ったら、ぜひ歌ってください。いいね、はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。松川美樹ちゃんです。はい、よろしくお願いします。お元気でした。元気です。あ、よかった。もうこの地元に近いもんね。そうです ね、はい、今日はもう嬉しいです。大輔さんが埼玉に来てくださったので、 ありがとうございます。埼玉県のいいところあげて。いいところ、うん、自然がたくさん、うん、星が綺麗、夕日が綺麗、うん、野菜が美味しい、うん、人が優しい、うん、まだまだあります。いい、ね、あるよね。埼玉も広いので、はい、大宮とか浦和の方のもあるし、はい、本庄とかね、はい、この深谷とかこの辺はまだいいとこだよね。そうですね、自然もあるしね、はいはい、好きなスイーツ。スイーツは和菓子が大好き。和菓子、あんみつとか、お、もう日本女子だね。みたらし団子。あ、いいって結構ドキドキ。みたらし団子に似てるっていうか、うん、そんなことないよ。みたらし団子似てるかどうかって言われても、ね、まだない。答えない。はい、新曲の PR。はい、私らしくてという楽曲で頑張っております。ぜひあの男性に向けての応援歌なんですけど、うん、ぜひみんなで歌って、こうなんか心で癒し。うん、癒されていただければなと思って歌わせていただいておりますので、うん、ぜひ私らしくて聴いてください。はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。西川ひとみさんです。西川ひとみです、はい、よろしくお願いします。今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。久しぶりです、はい、ね、お久しぶりです。ひとみさんは、はい、もうお父さんが浪曲師だったから。そうですね。そうだよね、うん、もう本当に音楽一家っていうかね、子供の時からも、ちっちゃい頃からもうそれをずっと聴いて育ったわけでしょ。そうですね、かも、ね、だからもう、うん、カエルの子はカエルで、うん、やはりこうなんか焼き付いてるんですよ、両曲がね。そうだね、そうだね、うん、それは個性でいいんじゃないの。そうですね、うん、でもなんか反抗して、うん、やっぱ途中で浪曲嫌だったから、あ、そういう時期もあるんだ。した、ね、まあ、そういうのもあるのかな。ありますね。でも今の、ひとみさんのステージのこの明るさとか、はい、あの音楽性とかっていうのは、はい、やっぱりちゃんと自分で今まで積み重ねてきたものをちゃんと表現できてるから、誰にも似てない。なんか、うん、25年かな、うん、はい、もうデビューして25年になるんですけども、はい、あの今まで力ばっかり入れて歌ってきた、うん、だけど力なんかいらない、もう頑張ってきたんだからって皆さんに言われるんですよ。だからもう力抜いて、はい、もうリラックスして、はい、自分の
もうそのまま姿でやんなさいと、うん、今それでちょっとなんか切り替えたら楽になりました、気持ちが。まあ聞く人にしてみると、力んで歌うと聞くより力んだりとか、はい、緊張してる人の歌も聞く、聞いても緊張するじゃないですか。そうですね。リラックスして楽しんでる姿がお客さんにも多分伝わる。その方がいいみたいですね。さあ、ひとみさん、好きなスイーツ、はい。好きなスイーツはですね、もうね、チーズケーキなんですよ。チーズケーキはなるほどね。もういろんなとこのチーズケーキをお取り寄せして、あれすごいな、食べるぐらい大好きです。はい、あ、そう。はい、どこ美味しいとかって、やっぱ自分の中であるの、きっと。あの北海道ですね。やっぱり違いますよね。さあ、今頑張ってる曲を。今頑張ってる曲、5月の24日発売です。お見合いし、今回の本当にもうなんで好きになってはいけない人を好きになってしまった。でもこの方を忘れられないって、もうなんか何だろう、女心の歌なんて初めてですよ。で、女老婆など書きまして。お見合いしって言います。花言葉が儚い恋です。はい、今日よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ひとみさんでした。ありがとうございました。我々のボスの花言葉さん、お願いします。よろしくお願いします。はい、佐藤坪さんです。司会の愛してくださって、はい、よろしくお願いします。はい、佐藤新川めぐみちゃんです。こちらが、はい、こちらが一緒に持ってね。はい、そうですね。すみません、ちょっとみんな集まって、ちょっとみんな集まって、はい、上川さんね。はい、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 せーの、えい、えい、おいただいて、昨日の晩から一昨日の晩からその前の晩からも夜しか眠れませんでした。よろしくお願いします。お集まりいただく中、お招きいただきましてありがとうございます。ゆめさんのイベント、今日は楽しみでございまして、歌仲間の斉藤紀玲さんが今日お見えになってます。どちらですか？ありがとうございます。感謝します。愛ちゃん、
嬉しいですよね。ありがとうございます。夢のような恋の走り忘れらしない恋の小さな頃見せるからついてきてくれよずっと俺についてきてくれよずっと俺に誘われたら必ず行く誘われなくても行く一度しかできない人生で時が止まってくれてるわけではありませんし自分も必ず末尾が来るんでしょうからそこに向かって歩いてるとしたら無駄な時間を少しでも減らしたいですよね。だから人の悪口を言う時間があるなら人を褒める時間を増やしたいですね。心の真ん中楽しかったですね。楽しかったね。すごい賑やかでね。名刺会。はい、名刺会じゃないですけど、本当皆さんの盛り上げていただいて、無事にどうにかできました。よかったね。ありがとうございました。はい。はい。本当、本日ありがとうございました。またぜひ、次回よろしくお願いします。いいよね、いいよね。はい、もう今日は同級生のお母さんとかも久しぶりにお会いできた方多かったので嬉しかったです。ありがとうございます。本当に深谷最高ですよね。今日新曲発売だったんで、そうですね、 CD が売れました。ありがとうございます。はい、本当に楽しい時間がね、皆さんと共にできて嬉しかったです。今日は最後までご視聴ありがとうございました。イエーイ、大成功。この動画が良かったと思われる方はいいねボタン、そしてチャンネル登録お願いします。